どうした？匂い取ってる？入って目線の方がいいんですよ。 はい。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 
だってこの目よりいいよ。佐々木さんの馬だから。あ、そんなこと危険したみたいだな。なんで？じゃあ聞いてみて。あ、本当？はい。なんかじゃあ出るよ。本当やな。せっかく精神飲んで。なんでだ。じゃあ。なんでやめたんだかね。できるくるもんですよ。出てた。出てた。うん。32番支部長さんが引っ張ったピンクの。もう出さねえわけね。引っ張ってきまった。頼むからアンドラ頼んだ。引っ張ってもらったって。あれじゃん。優秀ストーサ。師匠で割と争いじゃん。うん、やっぱりそうだよね。多分神と大流の斉藤さん大流どれ2番2番大流が1番で2番が神 あの、うん、斉藤さんの斉藤さんの、うん、青森のあだからワンツーだワンツーだ、うん、なんだよああどっちが勝つだちょっと保養があるだないやあれだな佐々木さんだ神が負けるか見てうん物がいいんだな保養自体はいやただやその、うん、神の方が勝ってるそういうのはあんまりよくわかんないけどでそうなのよその神あの、うん、大佐木さん俺はな好みだからなでも、うんいや、あの辺はどっちもいいでしょう。分かんねえか。いや、腰が代理の方がいいかもしれない。あ、そう。もしかしたら、腰が。うん。後ろ足が。どうだろうな。代理対神おかみさん、ガンバー1番だ卒業2席35番神だ神34番36番36番まで重大賞に残ります37番33番色もいいもんなどっちもね特にあの大流は黒が混ざってんだよ あれがいいんだよだからおすすめなんだよね髪も色が濃いんだよ。黒がパラッとなってて。
カミとかだったら、もう仲間なんですけど、僕さえも、あると言ってくれ。そうすると、やはり、今特有の、表現、いろんな表現を見せて、音とか、あるいは、耳とか、目つきとか、当然の声声声声ですけども、そういったいろんなところから、どういう風に要求しているかとか、そういうものを見せて、どういう外的な刺激に対して反応していくかとか、こういうことを歩いててもですね、あるいはあの個体主義者でも見なければならないか、そういうところから見ていくですね、それと先ほど言ったように、第2ですから、もう第2、世間の第2になるとですね、体は充実してくるし、これはもう全部そうですね、末席に至るまで、非常にこの、なかなか第2として、ふさわしいですね、全体的に、まずまず締まった体育があるというふうに思います。そこでも、やはり、注意をつけなければなりません。そういった意味で、一番大事、32番目ですけども、そういうところ、僕の自立したい理由でですね、この報道を書くのもよろしいなと思います。あとはですね、十分な報道の関連、これからも続けていただきたいと。これもあの人のプレゼンターになっててなかなかと味わえるという33番目これも何でもいいですから